染科学研究室の加藤です。放射線科学です。薬学と放射線というのはなかなか皆さんつながらないかと思います。実は医薬品の中にはですね、こちらにあるように放射線を出すというものがあります。ですから薬学部ではですね、放射線についても勉強いたします。1年生の教養科学、薬科学科の2年生の物理系実習1、そして3年生の臨床放射線科学です。ギターを弾くことです。70年代ロックが好きで、友人とですね、昔はバンドを組んだりしておりました。医療では X 線やその他いろいろな放射線をですね、用いております。ただその医療で用いられるような弱い放射線の人体への影響というものについてはまだ不明なところが多いです。そこで私は弱い放射線が細胞の機能にどのような影響を与えるかを研究しております。医療における薬学の役割というのは今後ますます重要になってくると思われます。ですから皆さん非常に勉強は大変なんですが、夢を持ってですね、頑張ってほしいと思います。